はい、彦坂直義です。今日はですね、ちょうど今、フランスでもって、ケリーの回顧展をやってるという、エルズフォース・ケリーですね。ケリーの回顧展をやってるっていうことがあったので、それに関連して、モダンアートの解雇という問題を話していきたいと思います。で、後半はですね、メンバーシップの方に移りますので、はい、それでですね、エルズフォース・ケリーについては、実は、川村で回顧展やってるんですよね。川村記念美術館。川村記念美術館ですね。で、川村記念美術館は、ある一種類の作品しかやってなくて、版画もやってるっていうんですが、ちょっとそれだけで言うと、エルズワース・ケリーのやってる仕事っていうのはかなり膨大なもんだし、それからそのパリの回顧展を見て、Facebook で書いてる方がいて、その方もなんかちょっと勘違いしてるなと思ったんですけど、まずエルズワース・ケリーの最初は具象画なんですね。その具象画が抜け落ちてるんです。で、それはだから、3分でわかるエルズワース・ケリーというジョイトモさんのやってる3分美術史も具象画については触れてないんですね。で、これはやらないとですね、エルズワース・ケリーの例えば有名な仕事でいうと階段を使った作品があるんですよね。階段の影を使った、ああいうものがなぜ出てくるかというか、彼は晩年に至るまで具象を見て抽象絵画を作っていくっていう作業を、しつこくやる人なんですよね。で、そのことが分かんないとですね、本当に分かんないよなというふうに思うのね。植物のドローイングも、そう、それから、根気よく植物のドローイングですね。これは本当に普通のドローイングですよね。あれを延々描いてて、作品売ってるわけですよね。版画集というか、そういうドローイング集にもしてると思うけど、あれなんかも、ある意味での、なんていうかな、ともあれね、具象的な、つまり現実の世界を観察するっていうことと、抽象美術が、その、両方抑えていく人なんですよ。かなり長時間にわたって。で、そのことが分からないとですね、この間私が、言ったことっていうか、つまり美術の基本は写生だっていう話をしましたけど、多くの人が僕が言ってることは古臭いよなと思うんだと思うのね。だけど、そのケリーに関してで言えばそういう面を持っているわけで、それを全部切り捨てて日本に紹介されてくるっていう、その傾向は、つまりケリーを理解しないことになるんですね。私がケリーを知ってるってことで言うと、1980年代、冒頭に、アメリカに留学してて、その時に、かなりの量の、ケリーのさまざまな作品の回顧的展示っていうものを見てるんですよね。だから、それもあったし、それから日本では忘れてしまってるんだけど、ケリーがですね、キャンバスの下にこう小さな棒をくっつけるっていう作品やってるんですね。で、それを見て帰ってきたのが、版画家の高橋、二村優子と高橋、名前下が忘れちゃったな、の夫婦なんですよ。で、彼らはそれをこう日本にある意味で輸入したのね。で、今はそれほど目立たないですけど、前にやってた岡崎健次郎のやっぱりそうキャンバスのところにこう棒をくっつける額縁みたいにしてこうぶつくっつける仕事があれは僕見ててケリーのパクリだなというふうに思ったのね。基本的に、ついでだから言いますけど、岡崎の仕事の展開っていうのは初期から、何しろ僕初期から見てるわけですよ。何しろ B ゼミの教え子だったからね、初期からずっと見てるんだけど、彼やっぱりパクっていくんですよね。だから今のペインティングのこう基本っていうのは画廊が同じだった中村和美の仕事を見ながら、パクっていくんですよね。最初はかなりおっかねびっくりしてパクってましたけど、だんだんその中村和美のなんか大きな展覧会が事実上失敗するから、そうするとなんか伸び伸びと始めるんだけどね。ただ見てた方から言えばそういうことでありまして、なんていうかな、その日本の、繰り返し言いますと、日本の中に、つまり60年代半ばの、つまりね、エズワーズ・ケリーの仕事っていうのは、実は昔の60年代半ばの美術手帳には、繰り返し繰り返し図版がね、隙間があると載ってくるっていうぐらいに、
受けてたんですよ。だから今回でもそのパリに行って、紹介している人の、で言うとやっぱりなんていうかな、モダンアートのこう真髄みたいな評価の仕方をしてるんですよね。で今お名前言わないのはなんか 僕とか糸崎さんが前に彼の発言を取り上げたら文章を削除しちゃったんでね、まあまあそういう人だなというふうに思うんだけど、つまりあんまり言論人としての自覚がないんだと思うんだよね。だからまあ今度で言うお名前を出さないでね、語る方がいいだろうと思って名前を出さないわけですけども、つまりなんていうかな、つまりもうちょっとトータルに見ないと日本のモダンアートの、理解っていうのは浅いことになるんですよ。エルズワース・ケリーはあくまでも具象と抽象の両方を行き来しながら作っていく作家なんですね。最初から最後までそうですね。でそういう面を全然紹介しないで、その色面絵画のある部分だけをこう取り上げて、やってしまうんだけど、それは間違いですね。だから今度の、千葉のどこだっけ、川村のやつでもこうちょっと扇形の形だけ取り上げてるわけで、それじゃないですよ。まあ一番やっぱり正面から言えばこう色面を並列して並べちゃうとか、一緒に合体してるとか、こんなんでいいのっていうような作品があるわけですね。でそれがその芸術になってるって、だから問題は芸術になってるってことなんだよ。だから今の日本人は芸術ってもう分かんないわけ。だからそれはね、まあ言い方悪いけども、創造界しかない人格の人がたくさん出現してきて、創造界しかないとね、芸術が分かんなくなるわけだよね。だから分かんないってことを批判してるんじゃないんだけどね、つまりそれは自分の人格をきちっと形成しないからそういうことが起きてるわけであって、そのまあ小さい時からっていうか、まあ思春期ぐらいからさ、やっぱり自分が問題と格闘していかないと、創造界象徴界っていう現実のこう人格はできないし、ましてやその現実界とかさ、そういうものが作れないんだよね。ね。で、それは、まあ、美術家の人たちはもう今大半がもう創造家しかないっていうのはよくわかってるんだけども、かといって日本の社会全体がそうなってるわけじゃないですよ。あくまでも、まあ、大企業の社長さんたちとかさ、それから、まあ、トップで仕事をしてる人たちっていうのは、決してそういうものではないので、ちゃんと、まあ、少なくとも創造界象徴界現実界ぐらいまでの人格は普通に存在するし、ね、でさらに、トップクラスの指導者になると、まあ、10回ある人たちはいるんですね。だからなんていうか、自分だけがなんていうの正しいと思われるのは間違いだってことですね。もう一回自分の人生を考えてさ、ね、きちっと自分が自分の人格を形成してきてるかどうかってことを本当に反省してほしいっていうふうに私は思います。まあ、これも言いにくいこと言っててね、申し訳ないけどもね。だけど人格って作ろうと思って、鍛えていこうと思えばかなり簡単に鍛えられるというふうに私は思うのね。問題は今ね、まあ、メインで言いたいことは、60年代半ばのケリーをさ、今見ることがさ、そのパリがだよやってるんだけど、それが現在のなんていうのモダンアートの解雇なのかっていうことだよね。モダンアートの解雇って言った時にさ、ね、モダンアートの解雇って言った時に、まあ、ケリーを代表にするのはいいけども、ね、そのモダンアート自体がいつ終わったかってことも明確に言う必要があるわけだよね。日本で言うと言わないじゃない、モダンアートがいつ終わったかってこと、ね、聞いたことある？モダンアートっていうのはさ、ね、少なくとも感覚的に言えばもう60年代末とか70年の頭に終わるっていうことだけど、まあ彦坂的に言えばもっと明確に1975年に終わるんですよ。だから75年よりも前にモダンアートは終わってるんですね。それで終わってて、その後どうなるかっていうと、アメリカの美術でもある種の空白が生じるんですね。でその後に例えばチャイナ・アバンギャルドとかさ、ね、イタリアのサンシーとかさ、クレメンテとかクッキーとかさ、それについてはさ、吉本流明まで出てきて、もう美術手帳が盛り上げるんだよ。それで結局そのサンシーは、まあなんていうかな、まあ失敗するわけですよね。つまり、1975年にモダンアートが終わって、その後の展開がね、皆さんが考えるようにスムーズにはいってないんですよね。
挫折していくんです繰り返し。で最終的に落ち着くのはジェフ・クーンズとか新日社マンが出現してからだし、それからイギリスで言えばダミアン・ハーストが出現してきて安定化するわけですよ。ただそこでもですね、ダミアン・ハーストの、サメの時、サメは実は盗作っていうか模倣の部分があるわけですね。でそれはだから分かりやすく言うと、ジェフ・クーンズのドッジボールがバスケットボールでした、バスケットボールが水の中に浮いてるっていうこうケースがありますけど、あのケースをダミアン・ハーストはパクるわけですよ。で結構彼はたくさんパクっていくからね、一時期ネット上にダミアン・ハーストの盗作作品をずっとこう羅列してるようなサイトがあったんですけどね、今あるかないか今回確認してませんけども、とにかくそういうつまりモダンアートが終わった後の美術界っていうのはかなりこう盗作のオンパレードになっていくっていう傾向はあります。だからそれがあってさ、だから75年から85年、95年、2005年、2015年、2025年ですから、もう50年経ってるわけですよね。その50年を解雇しなきゃいけないんだよ ね。でその解雇がまあされないんじゃないかっていうような雰囲気だよね。実際がどうなるか分かりません。もうもっともそのアメリカで言えばジェフ・クーンズの解雇展もやられてるし、それからシンディ・シャーマンの解雇展もやられてるわけね。それはまあ日本には来ないし海外にも来てないわけですよね。だから解雇がないと言ってるわけじゃないんですね。だからグローバリゼーションと言いながら世界的規模で動いてなくてローカリゼーションで動いてんだよね。今度のそのパリのオリンピックもそうだけど、全然グローバリゼーションじゃなくて日本人が金メダルいくつかと結構取ってっても、中国人もそうなんだけど、そういうのをポスターの中にアジア人の顔を出さないんだよね。まあ、全くそのなんて言ったらいいのかね、不公正なことをやっていくわけ、平気でね、平気で。だからその辺の平気さ加減がやっぱりこうフランスだなとかパリだなとかって思うわけで、パリ行ったって第二次世界大戦後のパリの美術なんてさ全然世界性持たないんだよ。でそういうことだから、まああえて言うのは、日本人で依然としてパリっていうとさ大したもんだと思い込んでる人たちがたくさんいるから、実際にはこれはもうフランスの作家自体が言うからね、パリなんてもはやローカルですよっていうのは本当なんだよ。ローカルのね、大体その、まあ、これも汚いことはあんまり言わないようにしたいからあれだけど、つまりフランスの衛生状態っていうのは非常に悪いわけですね。それから今のセーヌ川の衛生状態も非常に悪いものであってね、あんまり口にも出せないぐらい不衛生なわけですよ。だからそういうことを含めて、つまりグローバリゼーションっていうのはさどこにあるんだっていうのはね、そのやっぱり各国、よくも悪くも各国単位の、あるいは各地域ごとのローカルな価値観っていうのは非常に強くてさ、それが崩れないっていうの。だからまあそこからそのグローバリゼーションってなんだって、経済問題で言うとグローバリゼーションっていう経済問題っていうのは、まあ、1972年3年ぐらいに、つまりアメリカのニクソン大統領が中国を評価して中国との貿易関係をオープンにするわけでしょ。でその時に中国の、国民一人の収入の状態とアメリカの状態が、まあざっといい加減に言うと70倍違ったわけですよね。でそういう状態の中で、つまり中国人を使うと非常に安い労賃で働いてくれるわけですよ。でアメリカの企業がだったら中国に工場を作った方がいいと言って、アメリカだけじゃないけど、つまり中国に工場を作ってったわけでしょ。それで中国はその急速に経済成長していくわけですよ。そのことによってアメリカの労働者は仕事を失っていくわけですよ、ね、だからそれは日本の労働者も同じなんだよ。仕事を失っていったわけ、ね、それでこう収入が落ちていくわけですよ。だからそういうことがグローバリゼーションだよ、ね、だからそのグローバリゼーション御万歳っていうのはさ困るんだけどね。まあ私で言うと、実はトミー・レイコさんが私のことをずいぶん書いてくださるんだけど、トミー・レイコさんはグローバリストなんで、かなりうっと思うことはたくさんあって、だけどほらそれもまあ書いてくださるっていうのはありがたいと思うことと、
思うから、まあ、そこまで言わないわけですよね。だからまあグローバリゼーションっていうのもね、身近に引き寄せてくるとすごく難しい問題ですね。私の面にも明らかに私自身がグローバリストの面っていうのはあって、同時に ローカルな面が非常に強くあって、まあ僕、私自身は日本の美術史っていうのは トータルに見た時ですよ、トータルに見た時に、つまり明治からっていうんじゃないよ、明治以前含めてトータルに見た時に、日本の美術史っていうのは非常に豊かなものであって、ヨーロッパよりも優れてるというふうに思います。これで一応前半は終わります。後半はメンバーシップに続きますので、よろしくお願いします。ご清聴ありがとうございました。